石垣ラジオ。この番組は石垣島のパイン農家ラッキーこと荒木俊之と、毎日アースクリーンをしている合同会社縄文企画の田中秀則が、石垣島の魅力あふれる人物をインタビュー形式で深掘りしていく番組です。はい、石垣ラジオです。石ラジです。いやいやいや、久しぶりに帰省しちゃいましたよ。はい、おー、あ、帰ってましたね。そうそうそう。はい、どうでした？まあ、今回目的はですね、はい、僕のパインが原料になったビールを飲みに行くということでですね。それめっちゃすごいじゃないですか。どういうことなんですか？いやいやいや、まあ、ヒデのね、知り合いで、はい、こうビールの醸造所を、ね、やってる人がいて、そうですね、はいはい、で、まあ、その方がフルーツを探していると。そうですね、うん、はい、ということでヒデにつないでもらってですね、はいはいはい、今年ちょっと、はい、パインのジュースにしたものを送らせていただいたんですね、うんうんうん、あれですよね、どちらかというとその商品になりにくいちょっとロスに、まあ、ちょっと B 品みたいなもので作ったジュースなんだけど、うんうん、はいはい、まあ、それを送ってですね、はい、ビールになるという頃合いに合わせて、はい、帰省をしたという次第でございます。なるほど、はい、じゃあ実際飲んできたわけですね、はい、自分の飲んできましたが、はい、ちょっと行くタイミングが早くて。ああ、そうなんですか、うん、実はその、うん、完成状態ではなかったんでね、熟成がもうちょっと、あ、そのビールの、そうそうそう、あ、そうだったっすね、本当はもうちょっと熟成した状態になる予定ですっていう話だったんだけど、まあ、でも言ってでも、まあ、うん、ちょっとこの原酒的な感じの炭酸ガスがまだきっちり入る前のものをいただいてきました。うんうん、発酵前みたいな感じですか？発酵はもうしてんだけど、うん、炭酸ガスをその後に注入するのに少し時間を置くんだよね、落ち着くまでにね、うん、でその、うん、落ち着かせている段階だったっていう感じかな。じゃあ、うん、パイン麦汁みたいな。あ、いやいや、もうね、うん、ちゃんとビールっぽくはあるんだけどね、うんうん、もともとでもフルーツビールだから普通のビールとはやっぱ全然違う感じ、うんうん、で、うん、まあ、飲んでみてですね、まあ、パピコっていうネーミングでパインと、はいはい、あと少しピーチを使っていて、ピーチパインじゃなくて、あ、ピーチパインも使ったんだけど本当のパイン、本当のピーチ、本当のピーチ、うん、とあとココナッツみたいなものを合わせて作ったものらしくて、ココナッツって日本じゃ取れないですよね。もちろん、なんかココナッツミルク的な、うん、ものを混ぜて、なんかバーニャカウダっていうリキュールをイメージして作ったんですかな。なんか、ほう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 。うん、へえ、うん。で、まあ飲んでみたけど、うんうん、普通に美味しかったですね。うん。うんうん、もうそろそろお店に多分出てるんじゃないかな。ちょっと確認してないんだけど。お店は、まあ東京ですよね。東京スモーク。はい、スモークはなんたらブルアリー忘れちゃったな、生ちゃんブリューイング、はい、生ちゃんブリューイングっていう醸造さん、うん、醸造所が作っている、ね、うんうん、やつなんですけど、うん、まあ、これが、うんうん、多分おそらく出てると思うので、はいはい、スモークビアファクトリーだ、スモークビアファクトリー、うん、燻製もね、燻製のお店なんでね、燻製と、うん、クラフトビールのお店なので、はいはい、まあ、クラフトビール好きはですね、うんうん、まあ、よかったら僕のビールを飲みに行ってみてください、はい、まあ、ぶっちゃけね、その量300リットルしか仕込んでないから、パインがですか？あ、ビールが、ビール、うん、だからその意外とすぐなくなるらしい、うん、1000本ぐらい、1000本というか、まあ、うん、多分ほとんど樽、ああ、そうかそうかそうか、うん、生樽でってことか、そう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 かそうかそうか、うん、なので、はいはい、興味ある方はぜひ、はい、スモークビアファクトリーを検索してね、そうですね、行ってみてくれたら、はい、いいかと思います。東京の方ぜひ行ってみてください。はい、でそうそう、今回帰省して思ったのが、はい、やっぱ東京とかって情報量多すぎ問題、うん、情報量多すぎ問題、うん、どういうことですか？いや、さ、はい、例えばよ、うん、空港着いてから目的地行くまでの電車とかを調べたりとか、はいはいはい、終回ね、飲んでて終電調べたりとか、うんうん、まずそういう情報もいっぱい得ないといけないし、あと車運転してても、うん、ナビを見たりとか、その、うんうん、小冊見たり、あともう、こう、車のスピードが速かったり。それはでも、まあまあ、ね。いや、石垣住んでると、はい、そんなに情報処理してないなっていうのに、あ、すごい気づいた、今回。まあまあ、それはあるでしょうね。うん、だからそういう情報処理はあんましてない。その、うん、生活に関わることというか、うんうんうん、その、ほら、例えば物を考えたりはするから、はい、その、
そのためのインプットの情報とか収集したりはするんだけど、なんかこう、生活するのに、そんなにうちら、こう、情報処理してねえな、こっち楽だなっていうふうに、めちゃめちゃ感じた、今回。いやでもまあ、ね、僕たちも都会での生活もしてましたけど、やっぱり、目の前のことを処理していくだけでいっぱいいっぱいでしたもんね。そうなんよね。いや、だから、だから楽なのかなと思って、石垣。そっかそっかそっか。ちょっとそれを感じちゃいました。いや、まあ、もう戻れねえぞっていう感じで。はいはいはい、はい。まあ、ずっと前から思ってはいるんだけど。なんか僕も今ちょっとね、いろいろこなしきれてないっていう。はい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 。仕事みたいな。周りからの情報っていうよりも、自分が処理しきれてないとか、なんかそういうところがあって、やっぱりその、多分都会にいても、自分が何の情報を取るかとか、多分誰と何をするかとか、そういう取捨選択じゃないですか。だから、多分僕らが10年前とかね、7年前とかに都会にいた時よりも、多分もっといろんな情報のソースが増えてきてるっていうか。いや、そうね。ね、音声もそうだし。そうだから。全部は見れないからね。あの頃は多分、例えばインスタグラムだったら、インスタグラムだけ見てれば、ある程度みんなが何やってるか分かった。基本、だからほら、Facebook、Twitter とかやったもんね。なんかね、ブログ、ミクシーとか。なんかそういうね、ある程度のところだけだったんだけど、今もっとそれが、そうね。増えてってるじゃないですか。だから、すごい偶然な出会いもあるよね。そうやってなんかね、そうそうそう。なんかやっぱどの情報を取っていくのかみたいなところがすごい大事な時代にはなってきたのかなという。発信もね、どうやったらうまくできるかとか、なんかね、そういうのをちょっと自分も考えるタイミングだったから。まあまあ、情報というところで、そうですね。東京は情報多いぜという印象でした。はい。はい。というわけでじゃあ本編いきまーす。はい、石垣ラジオ公開収録、はい、阿部正達さん第3回目ですね。で、第3回目は、はい、まあ、この会場にいる方で、はい、阿部さんに質問のある方、そうですね、ぜひ質問を伺ったり、あとはまあ俺とかヒデが考えてきた質問なんかに答えていただけたらなと思ってますので、阿部さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあまず会場で質問したい。あ、じゃあ森ちゃんどうぞ。ちょっとあの石垣島にとっても関係があることをちょっとせっかくの話そうと思うんですけど、去年ですね、18歳の男の子がその波照間島っていうあのもっと南にある島なんですよ。そこからそのずっとこの日本列島徒歩で歩いて、最終的な目的地が北海道の稚内まで行こうという、日本縦断。そうそう。で、10月に始めて、まあ、大体まあ、東北、北海道に差し掛かる頃には、まあ、向こうからに、厳寒期というか寒い時期で、で、まあ、前もってその、なんだ、クラウドファンディングで資金を集めたり、まあ、さっきおっしゃられてた、その、なんだ、浅草で、ね、人力車、はい、趣味、はい、体力トレーニングで実益を兼ねてってことで、彼もなんか東京でウーバーイーツやって資金を貯めて、その、まああれ、ね、自転車こいだりするから、それです。そういうのも、自分で計画しててやってたらしいんです。はいはい。で、結構沖縄の新聞とかでもドカンとでっかく載って、それが反響があって、はいはい。ただ SNS でちょっといわゆるバズっちゃってね、ツイッターとかで。で、まあ、多かった、僕もリアルタイムで見たんですけど、例えば何かあったらどうするとか、誰が責任取るんだとか。責任問題。で、ちょっとそれ、ネットでね。で、結局、わずか数日で、確かもう石垣に来た時点で、そういうもう火がついちゃったんで、で、さらに2チャンネルのひろゆきも取り上げたりして、むっちゃなんか世間に広まったんですよ。で、最終的に彼がインスタグラムで発表したんですけど、それ、この挑戦はとても不名誉であり最低な行為だと思いますというふうにね、言ってて、まあただこれ本音かどうかわかんないんですけど、その後も彼のSNS とかフォローしてったら、やっぱり彼はまだ諦めてない。ただ燃え盛るその SNS の費用をなんとか鎮火するためには、もうこのぐらい
言うしか手がなかったのかなと思って、はい、でこれやっぱりあのネットの、まあ、恩恵でもありクラウドファンディング恩恵でもあります。で SNS の、 そのバズっちゃったっても弊害でもある、はい、でこれ多分ねあの僕今47なんですけど、まあ、20代に結構いろんなあちこち行ってて、まあ、あの冒険家の人も会いましたけど いわゆるバックパッカーで無理な誰も行ったことのない例えばそのチベットをソロで 何百キロも歩いてそのチベタンのうちだけに泊まって誰にも頼らないで、うん、国境を越えてカイラスって山があるそれを見るんだとかね、あるいはその冬のパキスタンの凍った山を単独登頂するんだとか、はいはいはい、うん、そういう人も結構いて、うんうん、そんなにあの身近に、まあ、僕はバカで旅してたってもあるんだけど、うん、結構身近にいたんですよ、はいはい、でそれがその 若さゆえのできることってあるんですか、 バカなんですはっきり言って何も考えないでこの目標があってそのプロセスも考えないでとにかくやりたいことやっちゃうみたいな、うんうんうん、それがその18歳にしてその SNS の言ってるどこの誰かも分かんないような匿名の人たちのことを気にしてその人生の可能性をねあの自ら否定するようなことってどうなのかなと思うんですけどそれについてどう思われますか。なるほど、その彼は僕も結構炎上してた時に話題では見ましたし彼今確か歩いてるんじゃなかったですけどツイッターであ今なんかね今どうだったかななんか歩いてるような感じがしましたね。今現在歩いてるの僕も彼のツイッターフォローしてると思うんですが多分別個で作ったやつなんですけど、うん、まあそうですねかわいそうだなっていう感じはしますけど、うんうんうん、っていうのはやっぱりそのいわゆるネットの弊害とか被害的な、まあ、コロナとかいろんな状況も加味されたと思うんですけど安倍さんそういう SNS の対策というか炎上しないように気をつけてることとかってあるんですか、はい、うん、特にないですけどね好きなようにやってるあ多分あ行ってくる人とかたまにいるんですけどあ、はいはい、まずあのなんか行ってくる人たちに対応してる時間は僕はとてもないので、はいはいはい、もう僕のことをやっぱり応援してくれる人に時間を割く、はい、なるほど、うん、だから僕が思うのは例えばその若い、まあ、そこまで若い時に思うのは難しいですけども、うん、本来はその批判してくれた人たちを相手にするよりも、うん、クラウドファンディングをやったこととかもいろいろ言われると思いますが、うん、それ出してくれた人たち応援してくれた人たちのことを大事に、うん、あのすることが必要だったんじゃないかなとは思いますね、うんうん、あの自分のやってることが最低だと言ってしまえば同時に応援してくれてる人たちのことも同じように言ってしまうことになるので、うん、ですね、うん、そうです確かに確かに、うん、まあ、彼がこの言葉聞いてくれてるって言うそうですね具体的にはどんなことができそうって考えます安倍さんだったらそういう時、彼に対してですか。そうですね、彼がもし安倍さんが彼みたいな立場だったとして、はい、僕が彼の立場だった、うん、としたら、はい、どんな対策ができそうだったかな。まあ来るものは基本全部あの無視と言ったらなんですけど放置ですね、うん、放置、うん、あの殴ったら殴り返されるのが当たり前なんで。なるほど答えないみたいな、はい、あと、まあ、難しいけどやっちゃってもよかったと思いますけどね。あ、そのまんま、はい、うん、そうですね。でも18歳って考えるとなかなか、うん、でもなんでしょう、そこですごく人生の中でいい経験はしたんじゃないかなと思います。あー、なるほど、うん、やっぱりその自分だけじゃないものにいろんなものを動かされることがあるっていうので、はいはい、だから僕としてはあのどっちかというとそれを受けてその若者がどうなっていくのかっていうところは、うん、あの期待したいなっていうところは、うん、はい、だから歩いてほしいなと思います、ね、なるほど、またありがとう、森、ありがとうございました、うん、ありがとうございます。ここにもしね、まだ、うん、もしそれに言うとすれば、はいはい、その少年以上に僕やってることってとんでもないことなんで、そうですよね、からしたらそうですね、うん、確かにとんでもないなっていうのをもっとやってるので、うん、他どなたか質問ある方、どうぞこちらどうぞ、はい、もうちょっと66で、あ、全然いけないです私は、はい、ダバスって言うんですけど、はい、ダバスさん、はい、ダバスさん、アッパリアス美味しかったですか。アッパリア、はい、アッパリアは僕は
キビアは食べてないんですけどね、アッパリアは食べました。あ、キビアになった状態は食べてないんだ。キビアはあれ夏に食べるんですよ。僕はシーズンはね、ないんですよ、ね、春。ちょっといいですか、アッパリアって何ですか。ウミツバメ、はい群生して飛んでるんですけど。ウミツバメ、まあ、ウミツバメってかツバメの種類なんですけど、こう特別なイヌイットとかその系、まあ、どっち側にもいるんですよ。南も北も。あ、そうそう、あの北、あの極北のね、はい、はいはい、結局これはモンゴロイドなんで、自分たちもモンゴロイド、はい、あっちもモンゴロイドなんで、こうなんか塩辛って感じですかね、言えば。臭いけど、ね、性格発酵食ですね。そうそう、発酵食、はい、ツバメのドロドロになったのを吸うんですよ、ケツから、うん、超うまいんですよ本当に。でもすっごい臭いんですよ。食べたことはあります。あります。おー、さすが。だから草屋みたいなイメージですか。いや、ちょっと違う。あ、いや、あの物で言うとその臭いけど癖になるみたいな。もともとそういうのはビタミン類が少ないとこで、それを取るためにこうアザラシの中にこう詰めて作るんですけど、はいはい、アザラシの中で発酵させるってことですね。そうですね、うん、だからそのアザラシの肉はあんまり食わないんだけど、うん、はいはい、中のそのツバメのものすごく匂いが、あの本当にちょっと芯ですね、じゃあね、うん、まあ、もう本当に、うん、でも食べそういう発酵系チーズとか好きな人にはもう多分、はい、なるほど、すごいファンになると思います。そういう食べ物を食べたことはありますかっていう質問。いや、あのほらイヌイットとかだと無理やり俺は口に突っ込まれました、うん、ああそうなんですね。そうそうそう、あっち歩いてたんで自分も。ああそうなんですね、はい、こうだからさっきもその若いとか言うけども、うん、僕らの時は宣伝するものも何もないし、やりたいからやってただけで、うん、誰に教えるつもりもないし、好きで歩いてるんで、今も好きで歩いてるんで、なるほど、うん、そういうのが好きなんですよ、自然と親しむっていうのは。はい、だからその辺がどうなのかなと思って、うん、質問的にはどんな感じ。だからその、うん、さっき言ったのがどうなのかなと思って、あとカラーリットとか、はい、そのユニットモンゴロイドとしての共通点とか、はい、感じました。そうだな、まあモンゴロイドの共通点で言うと、子供たちが結構僕が使ってた家とかに来てこう真っ裸になって遊んだりしたんですけど、やっぱケツは多いなっていう。ああ、毛根犯が。毛根犯、毛根犯ですよ。はい、こんなこれどうしてこれは？ん？これやられました。ん？あの鼻の鼻でこう。挨拶ですか？ああ、挨拶です。今はほとんどやらないですね。ねえ。はい。ここもだいぶ変わったと思います。ただあの現地の人がやる風習は同じようにしますし、あの同じようにものを食べてはきましたね。やっぱり食べるって大切ですよね。そうですね、あの同じ釜の飯を食うっていうことが相手の文化を受け入れる上ではすごく大事だと思いますね。好き嫌いもじゃあバッチリ大丈夫ですか。でも現地に行ったら好きだとか嫌いとか関係なく、相手が出すものは同じように全部食べるとか、 あ、ね、あと僕はタバコ普段吸わないですけど、イヌイットの人たちがタバコを吸うのであればセブンスターの1本でも差し出して一緒に吸う。へえ、日本のタバコ持ってくる、うん、結構。あ、そうなんですね。はい、はい、なんかそういうことがなんか大事なのかなと思いますね。だからキビアとかは縁は僕は時期的になかったですが、アッパリア自体はあの生で食べましたけれども、あのまあぜひともあのいずれトライはしてみたいですね、機会があれば。うん、他になんかどっか行ってみたいところとかありますか。うん、まあいろいろありますね、本当に。僕は南極は行ったことないんですけど、なんかすごい結構その山みたいな話を聞くんですけど。山あの結構高い標高のね山が結構あるから。ピンソマシフもそうですし、うん、標高4005メートル級の山々はそもそも南極横断山脈っていう、はいはいはい、山があの山脈があって、僕がそこ今氷河登って越えてるルートなんですけども、あそことかはもう、うあの氷河登っていくとこでももう3200とかで、周りの山々は4000メートル級とかっていう感じですね。行ってはみたいけど、やっぱりこう行くのがちょっと本当に難関っていうか、一般の方が普通に行けるような場所なんですかね。北極南極は許可された場所であればツアーで行けますから、北極点も南極点もツアーで安全に行けます。あ、そうなんですね、はい、ツアーでは行けるっていう。そう、ただ定められた場所以外に行くとなると個人でやってすごいな、そう、許可取り等々も出てくるし。なるほど、うん、
あとはその実際僕自分のためだけにアクセスを確保するので飛行機をチャーターすることになってくるから、うん、まあ、そうすると金額が莫大な、そうそうそう、ね、っていうことになってますね、うん、それはすごいなと思って、白熊と会ったって言ったじゃないですか、はい、すごいですね、助かったっていうのもすごい、まあ、結構でもやられますよ、あの他の冒険家とかもあのテントぶっ壊されたっていうのはよくある、テント壊されるんですね、うん、壊されるというか多分興味があって、あの続くだけなんですけど、うん、すごい爪がついてるので、はいはい、それで破いちゃったりするだけだと思います。僕知ってる限り白クマに殺された冒険家知らないので、ああ、はい、そうなんですね、いや人には興味ないみたいな、あんまり人肉にとか、まあ、よっぽどのことしてない限り、なるほど、僕らは僕らで冒険家も銃持ってますし、なるほど、ほらもうだいぶほら溶けてるじゃないですか、だからその辺がどうかなと思って、氷とか南極どうでした、氷の状況とか、南極はあんまり変化がないと思います今のところは、あの氷河は溶けてますが僕行ってるのは内陸部の氷なのでしばらくは変化がないかな、あのあるとすればあの海の氷がなくなると積雪量が増えるのでちょっと沿岸部は、うん、雪が降るようになるかなっていうところは考えたりしますね、どうもありがとうございます、はい、ありがとうございました、ありがとうございます、他質問してみたい人、佐藤さん、佐藤さん、はい、あ、もう本当面白い話を聞けば聞くほど引き込まれる話を本当ありがとうございました、最初に石垣ラジオとか言ってはしゃいでた自分が恥ずかしいな、恥ずかしいな、はしゃぎましょうよ想像を大きく上回る変人の安倍さんの想像を大きく上回るその人生は、想像を大きく上回る本質的なものだなっていうのを、うん、あの聞いてて感じたんですけれども、人がまあスポンサードという形なのか、うん、まあ、クラウドファンディングという形なのか、まあ、応援をするっていうこと、まあ抽象度を高くするとその人の夢を応援するためにお金を払うっていうことだと思うんですけども、うん、もう少し解像度高く安倍さんの何にみんなは何を託してるっていう、なんかそこら辺って普通で言うと例えば何かを作ってあげました、じゃあそれで300円払いますみたいな、この対価交換ってすごく分かりやすいんですけども、そうじゃない何かの対価交換が起きてるんだろうなっていう、そこって何だと感じてますか。よく考えるんですけど僕も分かんないんですそれ。なるほど、人によって違うので、またそれが僕を応援する理由が、だからまあ例えばその人によっては自分ができなかったそういう生き方してみたかったからっていうのもあれば、単純に夢を追う姿を見ていたがいたいからっていうのもあるし、安倍さんを応援してる自分が好きっていう人もいると思うし、まあ、それぞれなんで決めがたいかなと思ってますね、うん、ただ、もし言う理由があるとすれば、絶対的な大前提として多分その応援してる皆さんは安倍正達という冒険家が好きであることが多分理由なるほどなのかな、うん、それはつまり無償ってことですか、好き、つまりそな、まあ、何を無償とするかだと思いますけどね、うん、まあ、自己投影するみたいな人もいるってことですよね、もちろんだと思いますね、なんかもうちょっと見えてくると嬉しいなってかいや、その応援の本質みたいなものが、はい、ここまで究極なことをやられてて、さっきで言うとその例えば到達した時に見えた世界をみんなに伝えたいみたいな話ってことで言うと、なんか見えないものを、自分が見えてないものを見るという体験をしたいみたいなことなのかなとか、人はどうか分かんないです僕、うん、それは僕ができることを一方的にお伝えしてるだけなのでなるほど、別にそれを別に受け取っていただかなくても受け取っていただいてもどちらでも構いません、受け取ってもらったら嬉しいですが、なるほど、じゃあ安倍さん自身としても明確に ここがその応援のポイントがあるとか、ここがそのスポンサードしてる理由だとかっていうのはもう結構そこは千差万別っていうか、うん、そんな感じかなと、千差万別なんじゃないですかね、なるほ
わかりました。すみません。ありがとうございます。ありがとうございます。安倍さん自身はもうそこはあんま気にしてないって感じですかね。気にしてないですね。考えてなくはないですけど、あんまり考えてないですね。はい、うん、でも、そうですよね。そうじゃないと、いろいろできない気もしますよね。さあでも、実際のところ、うん、なんか1個の商品買うにしても、その商品を好きな理由って人それぞれ違うと思うんですよね。そうですね。うん、身近なクラファンでもね、応援する理由って全然違うとかありそうですもんね。そうなんですよ、うん、だからなんかそもそも人を応援するってね、なんで僕も人の応援大好きなんで、はいはい、なんでその人応援してるか分かんないけど応援してること結構あるんでただこの人好きだからとか、うん、なんか結構漠然とそんな感じのことも多いですよね。そう、うん、その方が楽しかったりするし、うん、あ、はい、どうぞ。佐古さん、ありがとうございました。佐古さん、ありがとうございました。ここ、今のもしかしたら佐古さんへの答えになるのかもしれないんですけど、応援されてる方、はい、正達さん応援されてる方のところに、うん、ちゃんとお礼に行くっていうのをすごく丁寧にやってらっしゃるんですよ。はい、人間関係をめちゃくちゃ丁寧に、それこそわざわざ今回石垣に相談に来るぐらい、うんうん、人間関係を大事にしてて、応援してくれた人たちにちゃんと感謝を届けるっていうことを欠かさない。から応援し続ける、はい、なんかちゃんと会い続けてるっていうのは一つ大きいのかなって思いました。はい、ありがとうございます。これ人から見た方が分かんない。まあまた違う、ね、目線であやさん見てるから、さすがあやさん、やっぱりちょっと答えらしきものが見えましたよね。今ね、さすが。他に、あ、じゃあどっち、じゃあクーニー、同郷だよね。はい、石垣島の4コマ漫画家、鈴木邦彦と申します。はいはい、どうぞ。八重山日報で連載中のアフロ君をよろしくお願いします。宣伝しに来たの。質問お願いします。質問お願いします。させていただきます。ですね、普段の食事で気をつけられてることはありますか？タンパク質5名ぐらいです。あ、このぐらいですね。お酒は飲まれますか？酒はそこそこ飲みますね。秋田の人間ですんで。私もです。ただ遠征出ると飲まないですけど、はい、あ、やっぱりそうですね。なるほど。体のケアで気を使われてるところありますかね？体のケアだと、そうだな、すごい歩く人生なんで、膝周りの筋肉はやっぱりすごく重要視してつけてますね。ありがとうございます。あとは冒険以外にご趣味はありますか？趣味かぶったかぶった。じゃあ空に帰って。ありがとうございます。女の子からその質問もらう。、はい、失礼いたします。サクッとなんか来て。じゃあアンナちゃんどうぞ。空にありがとう。はい、ありがとうございます。もう大丈夫ですって言うところでした。あ、はい、何が、うん、そう、クニーさんに聞かれちゃった。あ、クニーのとこは編集でカットする。そんな。絶対編集しないから大丈夫。と思ってます。どうぞどうぞ。はい。あ、はじめまして、杉原アンナと言います。質問は、うんうん、冒険以外に熱中してるものとか好きなものがあったら教えてほしいです。冒険以外だと、結構。少年ジャンプとかが好きで、漫画すか？ヒロアカ大好きですね。あ、ヒロアカいいっすね。アニメ3周して、で、登坂単行本も全部持ってて、別でやってるビジランテっていうのも別人のやつも全部あの作者さんが好きなんですよ。あの作者さんとストーリー展開とかがもう完璧いいですね。悪者にも悪い理由があるみたいな感じ、ね、そうなんですよ。で、あれは全員がこう成長していく物語なんで、はいはいはい、がまあすごく好きだったりとか、うん、あとは楽器で忍笛をやるので、忍笛、はい、竹、篠竹でできた、もともと神社がすごく好きで、ほう、はい、人力車引っ張って日本全国の一宮っていう神社を走ってお祈りして回ったことがあって、はいはい、6400km、 うわーすごい。その時に神様に何かできないかと思って始めたのが忍笛で。そうなんですね。外国とかにも竹なんで、はいはいはい、どこにでも軽くて持っていけるっていうの、なるほど、すごく好きで、日本人らしくて、しかもその伝統があるものなんで、すごい好きでやってますね。すごい、やっぱり思いがあるから
力があるんだなっていうのを今までのラジオを聞いててもすごい感じました、うん、そうだよね、うん、やっぱ大事にしてるもんね、いろいろ、はい、な日本ね、うん、神社を回ることでやっぱこうなんか日本文化として何か自分がみたいな、すごい丁寧だなって、うんうん、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、いい質問よかった、出てきました、まだある、あと1個ぐらいなければ火で、ある、僕使ったもん、あのちょっとだけ教えてもらってもいいですか、もちろん、あの冒険中のお食事、はい、食事ってどんなものを食べながら冒険されてるんですか、今やってる南極だと、はい、あの主食のうちの一つがバターで、バター、はい、1日1パック 200g 食べるのが義務です、バターをですか、はい、あの寒い中重いそり引っ張って12時間歩くんですよ、うん、毎日、はいはいはい、で運動量もさることながら体温維持に非常にカロリーを使うんですよね、体温維持、はい、冷たい空気を吸って肺に入れて吐くだけで、はいはい、実はこれだけで熱を失う、うん、熱の正体はカロリーです、うん、だからもう超高カロリーで、はい、南極では1日7000キロカロリー取ってる、7000キロカロリー成人男性3日分、はいはい、でこの前2ヶ月の遠征で4キロ痩せました、それで、へえ、なのでミックスナッツとかサラミとか、うん、チョコレートとかカロリーが高いものを取りつつも、はい、タンパク質量を筋肉を落とさないために、1日 130g 程度はタンパク質を取る、でこれを1キロの食料で、うん、タンパク質 130g かつ7000キロカロリーを取る必要があるんですが、ほうほうほう、これは計算でやると分かるんですけど非常に難しい、ほう、1キロは大変ですね、だって白砂糖1キロ食べても4000キロカロリーですからね、ああそういうことか、はい、その倍近いやつを取るためには油の量を増やす必要があって、はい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 、だからナッツとかでも、はい、くるみが比較的タンパク質も多くて脂肪分も多いので、くるみとかを1日100から200食べたりとか、100から200日食べるんですか、ちなみにアーモンドとかはナッツの中ではカロリー低めなんですよ、はいはい、だから、はい、油脂分が、あの油分が少ないとどうなるかっていうと、うん、寒いところ行くとマイナス30、マイナス40度こうガチガチになっちゃうんですよ、はいはいはい、僕一回マイナス40度の環境でアーモンドを思いっきり噛んで歯折ったことあるんでそれ以来もうアーモンドはちょっと敬遠するな、なるほど、くるみだとマイナス40でも、はい、まあ、歯が折れるような形にならない、はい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 、はい、とか、でもマカダミアナッツがカロリーすごい高いんですがタンパク質量少ないですよね、え、今聞いたようなものをでも2ヶ月の冒険だったら2ヶ月ずっと食べ続けるわけですか、基本同じものを食べ続ける、ああそうなんですね、だからもうガソリンだと思った方が楽ですね食事として捉えてないですよね、カロリーをこう補給するみたいな、そうだからレーションですね、いわゆる食料、食料の量が、うん、あの、うんうん、普段食べる量じゃなくて、はい、こう有事の際に食べるものですね、英語ではレーション、フードじゃなくてレーション、面白いもう砕きですね、最後に、もしこれからあの今を生きる小さな子供たちが将来阿部さんみたいな冒険家になりたいですっていう風に言ってきたら、なんてアドバイスしますか？やってみたらくらいじゃないですか。やっぱそうですか、うん、やってみてやりたくないと思ったらやめればいいし、はい、うん、とりあえずやってみたら、うんうん、ありがとうございますじゃあ最後に、はい、しょうもないこと聞いていいですか？どうぞ。南極トイレどうするんですか？あ大事なの出ましたね。あそっか、これだけで30分かかるでしょうますが、単的に言うと、ある程度南極点に近くなると台は持ち帰ってきてます。あそうなんですね、はい、分解されないからってことですか？分解、まあ、そういう条約があって、あそうなんですね、はい、でも南極点まで100キロぐらいのところまでは、基本的に台も小も置いてきていい、あ大丈夫っていうルールにと、あの沿ってやってますね。そんなルールがあるんですね、はい、ただ、南極も一応ベースキャンプみたいなテント村があったりとか、はいはい、昭和基地っていうものがあるんですが、はい、あの辺は台も小も持ち帰るか
ろ過して何かに使うとかっていう方法を取ってます。それ基地というものに関しては、そうで基地だったり、うん、はい、民間のベースキャンプとかに関しては、はい、これちなみにそのなんで南極点の近くはそれを持ち込めないという状況になってるんですか。その辺がもうちょっとなんか、うん、環境条約が厳しくなるんですよね。南極点に近づくともっともっとそこをあの昔の通り残してほしいっていう感じの流れがあって、そのなんでっていうのはこうものすごい明確な理由ではなく、どちらかというともそこをなるべく保存したいっていう、そうですね、うん、まあ諸説あるんですけどね、あそこ南極点にアメリカの観測基地があるので、あ多分あそこってドローンも飛ばしちゃいけないし、あ、まあ、何かしらの事情があるのかもしれない。なるほど、うん、だから南極はいろいろすごい基地があるとか都市があるとか、はいはい、そういったあの説も生まれるんですよ。なるほど、入れない地域がたくさんあるから、あ、ちょっと軍事的な部分でもね結構重要な場所なのかもしれないです、ね、まあでもね、うん、あ、推測の範囲は出ないですけれども、うん、まあ、基本的に南極というのは国際法である南極条約で軍事目的には使っちゃいけないし、そういうことなんですね、試験開発にも使っていけないという大前提のものに成り立っているので、うん、なるほど、まあ、もしかしたらあってもおかしくないですよねっていう感じですかね。ただトイレというのは非常に深刻な問題で、はい、あの長い時間やっぱり風が吹く中でお尻出してたら、まあ、はい、そうですよね、穴が凍傷になっちゃうので、はいはい、まあ、さっとやってさっと終わらせる必要がある。そしてここで問題になってくるのが、大小は残してきてもいいけどゴミは全て持ち帰りなんですよ。なるほど、となるともしこれでトイレットペーパー使ってしまうと自分のケツ拭いたトイレットペーパーを全部持ち帰ってこなければいけない。なるほど、比較的嫌じゃないですか。嫌ですね、はいはい、あのバクテリアとかがほとんど生存してないからあんま臭くないんですが、はい、うん、2ヶ月間自分 の、 あの出したものがくっついてる、はいはいはい、そうするとどうするかというと雪を使って拭くんですが、はいはいはい、ケツをね、うん、あのこれがうまい感じの大きさのやつを取ってやらないとやっぱり霜とかがこうついても凍傷になっちゃうし、その見極めというのが非常に大事です、ね、そこのなんかスキルがあるんですね。あのそれはすごいよ。10年間ぐらいこの北極南極に通ってきて気づいたことは、はいはい、程よい手のひらぐらいの大きさの3つの氷の塊を作っておいてですね、はいはい、それで3回に分けてさっさっさってやるのが一番そのいいかなっていや、めちゃめちゃためにならないノウハウもありがとうございます。本当にいやいや、あ、いやいや、あのスキー場に行って、はいはい、あ、どうしてもトイレがやしたい、あ、そっかっていう時にはやっぱり今の話を思い出していただいて拳3つ拳3つぐらいのやつを3つ使ってそれをこうやってみないと分かんないですよね。3回に分けてさっさっ間違っても雪の場所によってはすごい荒いんですよ結晶が。それでケツとかをゴシゴシしてしまうと削れちゃうんで傷がついちゃう、はい、はい、傷ついたらもうあの北極南極行ってる最中ってすごい厳しい環境だから怪我とかって基本治らないんですよ終わるまで。そうか、そうなんですね、うん、そこの回復にパワーが割けない体が。なるほど、だからそういう状況なんでやっぱり一個一個傷をつかないようにとかっていう風に大事に大事にあの拭いてあげることがやっぱりそこまで目を配る気を配るということがやっぱり大事なことなんじゃないかなと、ね、トイレから伝わるね、いろいろ面白いですね、リベラルアーツだはい、というわけで、はい、もう結構いろいろお聞きしてしまったの で、 そ、 で、ね、はい、そろそろ終わりたいと思いますけども、安倍さん最後にどうした感想というか。そうです、ね、あ、楽しかったですね。楽しかったですか。 あ、 ありがとうございます、はい、なんかこう普段あまり話せないことを話してもらえたらいいなと思いながら、うん、雪女の話とかめっちゃ良かったいや、あれはねやっぱり石垣ラジオだから言えるっていうところもあって、 あんまりこう普通になんか普通の一般のところとか講演会で言うと怒られかねない。まあそうですよねあのちょっとジェンダー的な問題に引っかかる可能性もありますからね。そのやつなんでまあそういうきりいけるかなっていうことで話したりとか、なんか本当に楽しくできたのが良かったなって感じです。いや、もう本当ありがとうございます、はい、で、まあ、本当ね、せっかく安倍さんと教えになったんで、はい、僕らもね、はい、告知と手伝いのことをね、はい、もうこれから協力していきたいと思いますんで、はい、ぜひ年明けにそうですね、いい報告が聞けるのを楽しみに待ってますので、その時もちょっとあやさんに召喚してもらいましょう僕を。ああ、マジっすか。です、ね、いいですね、はい、あやさんの言葉とあれば僕はもういつでも馳せさんじますので、
じゃあまあ今度はもう普通に遊びに来ていただいて、なんか絡めます。そうですね、またぜひお会いしたいと思いますので、はい、石垣遊びに来てください。本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。阿部正達さんでした。ありがとうございました。